皆さんこんばんは。玉木のスポーツジャーナリズムの時間がやってまいりました。MC のスポーツライター小崎です。このチャンネルはスポーツ文化評論家玉木正幸が送る既存メディアとは異なる視点でスポーツの真の問題点を取り上げ考える番組です。コメンテーターの玉木正幸さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい。今日はというよりも、今日からはと言った方がいいのかもしれませんが、はい、スポーツライター入門講座というのをやりたいなと思ってまして。玉木のスポーツライター入門講座ですね。はい。はっきり言ってこれ別に明かしても小崎さんに迷惑にならないだろうけど、小崎さんは、スポーツライター入門講座、私のやってる第1回ですよね。入門。2回になるのかな？乙武さんたちの下ですね、僕。第1回です。下の後ですね。そうしたら2回目だ。僕が弟ですから。乙武さんなんかが入ったのが1回目で。1回目。その時に、角川書店でやらせていただいて、角川からスポーツヤーという雑誌が、出ていて、はっきり言いますと、文藝春秋のナンバーに対抗して生まれたスポーツ雑誌ということで。あの時は何冊か出ましてね。そうです。ほんで、私もそこで仕事をしていて、それでその角川の人、編集長はサンケイスポーツから来た男だったんだけど、彼らに相談をして、スポーツライター入門講座をやりたいということを言ったら、もうどうぞ場所使ってやってくれということを言われて、角川書店の会議室を使って、まずどうしようかと思って募集をかけたら、なんと履歴書が第1回の時700来ましたよ。700人も入れて、授業嫌だからって言うんで、それでも、これ、どうしようかって思ってね。ちょうどスポーツライターブームのそうだったですね。あれ何年になるのかな。日韓ワールドカップのあった時に相談したんだから、J リーグが生まれる、ちょうどその頃かな。1993年。いえ、違います。違いますだから、ごめんなさい。間違えた。2002年に日韓ワールドカップだから、2003年。そのぐらい。3年か4年。に第1回から始めた。結局全部で10何回やって、スポーツヤーが廃刊になって終わってやめたんだけれども、第1回の終わった時ですね、僕がいたのは。そうか。第1回の募集の時に、それこそ大竹博文さんなんかも来られて、で、大竹さんはなんかを700人の応募から選ぶのに、面接したんですよ。700人面接したそうです。片っ端から。とにかく面接に来てくれる人、来てくれる熱意のある人、それから話してみて、熱意のある人を取りたいということでやったんですね。で、乙武君は、無審査で通りました。なぜ通ったのかというと、宣伝にプラスだったからです。これはもうはっきり言いますけど、やっぱり主催者にはそういうような下心もあるわけで、ただ乙武君もすっごい熱心でしたから、決して間違いではなかったと思いますけれども、それで、変な言い方だけども、足切りをしまして、1割に70人ぐらいでやったんですね。でゲストスピーカーには、川淵三郎さんに来てもらったりして、やったことがあって、ゲストスピーカー毎回やったので、そういうことをやったんですけれども、今は、もう、状況がかなり変わりましてね。要するにネットが中心になったわけですよね。そうですね。で、ネットが中心ということは、スポーツについてスポーツライターとして文章を書くということの作業がどういうことかっていうのが、もう乱れてしまって、要するに、雑誌という紙媒体で仕事をする場合は、必ず文字数の限界があるわけですね。で、それ新聞ももちろんそうですね。だからある意味でテレビなんかも、なんていうかコメントを言えと言われた時には、大体ね、1分言わないで、いないで言わないとダメですね。それ以上伸びると、面白くない。ということは、まとめ方っていうものが必要なわけです。でまとめ方が必要だっていうことは、
自分が見る視点が必要になってくるわけですね。はい。で、視点が必要になってくるということは、その前に疑問を自分がどういうものを抱いているか、はい。ということがあるわけですね。うん。でテレビのコメンテーターなんかの場合だったら、テレビが持ってるテーマに対して、コメンテーターがどう答えるかっていうときに、これもはっきり言いますけども、テレビっていうのはつまんねえ、大衆向けのテーマしか出さないから、まあ、そポピュリズれをムですね。いかにきちんとした面白いものにするかっていうのは、ある意味コメンテーターの技の一つなわけですね。それとまあ同じようにとは言いませんけれども、文章を書く場合でも、その一つの決まったところにどう書くか。で、さっき言ったように、それを書くためには疑問点をどこに持っていくか。となると、その前に一番最初にスポーツを一体どう見るか。はい。だから、スポーツマンに対してどういうふうにインタビューをするかっていうのは、全部それが寄ってくるわけですね。はい。まあ、それを、一応、僕はスポーツライター塾を最初にやった時から、練りに練って少し変わったんですけれども、8つの作業ということでまとめてみた。はい、これが今、私のやってる最新の8つの作業のまとめなんですけれども、紙出ますかね、それの文章の。はい、これですね。スポーツライター8つの作業。これを知ってないといけない。これを実践していったら、ある程度はできるっていうようなね、8つの作業。一つずつ読みますとね、スポーツの様々な疑問に気づく。はい、要するに自分はスポーツを何も知らないっていうことにまず気づかなきゃいけない。これは難しいですよ。もうそれこそ、いやー、昨日のサッカー日本の代表はすごい良かったね、なんか言いながら、サッカーという言葉はどういう意味か知ってるって言ったら意外と知らない人多いんだよね。それと同じようにレスリングという意味も知らずにレスリングのことを語ったり、あるいは、最近でもないんだけれども、3、4年前に読んだ、ある記事の中に、ショートストップ、野球の、そのことを書いてる文章を見つけて、ショートというのはなぜショートなのかよくわからないのですが、この坂本という選手はなかなかいいプレーで、みたいなことを書いてるわけ。でショートがなぜショートストップだというのかわからないんですがって書くなよってよ。それきちんとものすごく面白いことなんだからっていうのをね、こうやっぱりその自分の無知に気づいて、その次の知る学ぶに行くんですね。だからそのショートストップというものは、昔は2人いたんですね。1塁と2塁の間に1人、2塁と3塁の間に1人。それが、ベースの結んだ線よりも前の方で位置してたから、ショートでストップしてたわけですね、打球を。その名前が残っていたというようなことを、最低限知るべきなんですね。最低限。で、知らないことで書いてる人が多いんですよね。私の後ろにも本がたくさんありますけれども、野球の本たくさんありますけれども、その中で必ず間違いが出てくるのがね、三塁手が一塁へ大暴投という言葉がね、これよく書くね、みんな。三塁手、内野手は一塁とか外野手が暴投することはありえないんですね。あれは全部悪送球ですね。要するにワイルドピッチとワイルドスローの違いですよね。そしたらワイルドピッチというピッチャーはピッチってどういうことっていうことになるわけですよ。なんでピッチャーってピッチって言うのって昔はピッチしてたんですね。下からポイと。それはピッチですね。上からビュンと投げるとスローですよね。ところが昔はピッチャーはピッチしていたからっていうようなことで、それは野球の歴史を学ぶことになるわけですね。それはやっぱり最低限やっぱり学ばなきゃいけないんで、また学ぶとね、面白いんで。だから、そういうところのところを抜きにしてね、大谷のホームランはすごいって書くのはね、やっぱり、はっきり言うと底が浅い。面白くない。そんなのは。というようなことで、知る学ぶということがある。それからその次にスポーツを見るっていうのは、これがまたね、どう見るかなんですね。見方があるんですね。まず、テレビとか映画でスポーツの場面見たりしたら、絶対に守らなきゃいけないことって何かっていうと、四隅を見るっていうことですね。真ん中見ちゃいけないっていう。真ん中なんてほっといても勝手に目に入ってくるんだから、四隅をどうなってるかを見る。
だから野球場に行ったり、サッカー場に行った時も、プレーばっかりをこう注目して見るんじゃなくて、周りを見る。それで観客席を見る。で観客席の後ろにある、こう、ビルディングを見る。その後は雲を見る。全体を目に入れるっていうのが、これは非常に面白い、見方につながっていくんですね。プレーにギュッとこうなっていた時っていうのは、プレーの細かいことに注目ばっかりしていたら、見落とすことが多いですね。多いですね。一度もう亡くなったラグビーの平尾誠二さんと、はい、サッカーの監督やった岡田武さんなんかと一緒に話した時があったんですけどね。監督っていうのは、プレーのフィールドをどういう風にして見てるかっていう時に、平尾さんが、バーッと見てますわって言ったんですよ。岡ちゃんも、そうそう、バーッと見てるって。誰かに注目してみたら見落とすところが多いって。あれよかったな、すごく、あの言葉はっていうふうに思って、やっぱりスポーツを見るスポーツライター、あるいはスポーツジャーナリストと最近受賞している人らも、バーッと見ないとダメですね。あんまり注目してみたら見落とすことが多くなる。っていうような見方がもっと細かくたくさんあるんですけど、とにかく見るわけですね。でもう一つは聞く。これが難しい。相手にインタビューですね。これ、聞くって書いたとき、これひらがなで書いてますけれども、やっぱり聞くにはたくさんいろんな漢字があって、すべてまとめてひらがなにしてるっていう感じなんですけど、あんまり尋ねるのは良くないですね。インタビューっていうのは大体インタビューする方の主導権があるわけで、こういうことを書きたい。あるいはこういう人ならこういうことを喋るだろうということを思って聞きに行ったら、自分の予想しているよりもっと面白いことが聞くことができたっていうのがいいインタビューですね。最初からインタビューする試合後の野球のインタビューはあれは参ったですよね。あれはちょっともう今でも参ってますよね。5回裏得点が入りました。振り返ってくださいって。振り返ってくださいって。お前見てへんのか、その時。いや、多いですね、それも。サッカーでもそうですね。そう、振り返ってください。視点のところを振り返ってください。振り返ってください。ゴールを振り返ってください。そう。解説させようと思うんで、自分で解説しろよと。で、自分で解説するときに、面白かったことをぶつけろよとか、わからなかったことを聞けよっていうような感じですよね。だからよくホームラン打ったときにね、打った球は何の球でしたかって。ストレートでしたって。昔の選手はみんなストレートだったね。どんなカーブでも。どんな変化球でもストレートとしか言わないっていう。最近は割にね、フォークでしたとか言うんだけれども、聞く方も聞く方ならね、真面目に答える方も答える方で、真面目に答えるやついないよね、本当だって、打った球だったんて言いたくないよね、はっきり言うとね。どう方向を打ったかっていうことはね、聞く意味があると思いますけど。そういうようなことから聞くということをいろいろ追求していったら、自分の聞き方が出てきて、自分の書き方が出てきて、こんなことをこうして書きたいっていうのがあるんですね。そういうのでインタビューの仕方、これも詳しくいろいろ喋りたいことがいっぱいありますけどね。それからもう一つは、これ想像するなんですね。これ想像するって、スポーツを想像するって、要するにホームランを打った瞬間、手にどんな衝撃があるのか、あるいはないのか、というようなことを想像するって、これは面白い。これと正反対なことが経験論ですね。要するに経験したやつにはわかるけど、経験しないやつにはわからないという言い方で、あれは嘘ですね。でも完全に嘘というよりは面白くないですね。で経験した人が、本当に知ってるとは言えないのよね。ある時にね、もう言ってもいいだろうかと思うから言うけれども、NHK のクローズアップ現代という出た時にね、ある野球の経験者が出ていてね、その時私ちょっと打ち合わせに遅れて行ったんだけども、喋ってたらしいんだよね、最初にね、いろいろね。ホームランってのはやっぱりもう野球の花で、それはもう昔から今まで最高でしたよって言った
ことを喋っていた後に私が言って、ホームランっていうのは昔全く価値がなくて、記録にも残らなくて、あんなものはもう何のヘともされないものがベーブ・ルースが出てきて変わったんですよっていう話をしてしまった時に、はい、その経験論者は、はい、口をつぐんで下向いてじっとしてたんで、何かなと思って後で、その時の女子アナウンサーでキャスターの国谷さんに聞いたら、いや、これこうだったんですよって言われて、って言われて、それは俺はすごいまずいこと言ったのかって思ったんだけれども、実際ホームランってのはそういうもんなんですよね。だから経験した人には、もう自分の知ってるものしかあるから想像がすることがなかなかできない。想像するっていうのは僕らは想像の楽しさがあるから、例えば金メダルを取った時、表彰台の上に立って周り眺めるのはどんな風景だろうっていうのは、これはね、たった一人にしかわからないって言ったところで、たった人興奮してるからそんなもの目に入ってない。ところが想像したらいろいろ想像できる。取った人しかわからないって言われたらもうそこまでで終わっちゃいますもんね。終わっちゃいますよ。本当は取った人がわからないんだけどね、興奮してるから。で、だからそうしてる意味で想像するところで面白いのは、私が一番好きなのはあれですね、熱気球の想像ですね。熱気球乗った時、上に乗ったらって、乗ってないでしょ、小崎さんも。私も乗ったことないです。乗ったことないんだけれども、あれは熱気球の上行ったら気持ちいいだろうなって思うけれど、あれ嘘なんだよね。というのは風に揺られて一緒に風と共に動くから、風感じないんだよね。要するに風と一緒に移動しているから、自分のほっぺたには風が来ない。風と一緒に動いてるから。っていうのを想像したら、これはそれ一つね、これはやっぱり、経験した人からインタビューで聞くわけですよ。乗った人に。そんなもん全然風なんか感じませんよって言われたら、っていう驚きもある。これがまあ一番、インタビューの基本的な聞く面白さだけれども、それで知ったら今度は想像できる。で、熱気球を想像できたら今度は F1 がガーッと走ってコーナーを回ってるとき、パイロットの胃袋が右に寄ったり左に寄ったりしてるわけですね。というような感覚が想像できるといろんなことが想像できるわけですね。これは、だから経験するより想像する方が面白い。ところが想像するために、例えば野球の公式のボールとはどんな硬さですっていうので、ちょっとは触っておかなきゃいけないとか、頭コンコンとやってみて、こんなに硬いのかとかね。っていうようなこともありますっていう。この想像するについてはもう山ほど話するんで、また改めて話します。それから、次は表現する。今度は字を書くとか喋るとかっていうことですね。今私も喋ってますけど、あんまりうまい喋り方ではないなと心の底で思いながら喋ってるんだけれども、原稿書くときは、起承転結は絶対ダメですね。何月何日何が起こってとかね。今日世界タイトルマッチがありましたとかね。そんなものを書くよりも、もう最初から右アッパーカットが炸裂って書いた方がもう一発でバッと頭に入るわけですね。これはあくまでも雑誌だとか、派手な書き方だとか思う人いるけれども、夏目漱石の小説なんて読んでごらんなさいよ。1行目から2行目でもう全部興奮することが書いてありますよ。山道を登りながらこう考えたとかね。地に働けば角が立つ。っていうような文章ですよ。小さい頃からの無鉄砲で、失敗ばかりしているとかだ。我が輩は猫でおるですね。これは、やっぱり同じで、頭から、びっくりさすっていう。だから、起承転結ではなく、転結正気で書けっていうのは、これは昔の週刊誌の編集者がよく言った言葉ですね。その時に、転結正気も、例えば音楽もそうですよね。ベートーベンなんかそうですよね。ジャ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 ーンって頭に来るんだもんね。あんなものがトロトロ始まってたらみんな聞かなくなるよね。ところが、ジャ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 ーンってなったらみんな、なんだこれはっていう。そういう表現の面白さ、あるいは引き付け、要するに自分が楽しむんじゃなくて、相手を楽しませるんだから、読む人を楽しませるんだから、どうするかっていうのはですね。で、そこまでの作業が済んだら、それから一歩下がってもう一回考えると。
一体日本のスポーツはどないなってるんやとかね。一体IOC のオリンピックどないなってるんやと。オリンピックの IOC の会長は女性になった、若い人になったけれどもどうなるかと、これを一から考えてみようと。もうすぐ東京にも3年後ぐらいに、築地の、魚市場やったところの後に大きな、スタジアムが建つんだけれども、そこでまた巨人が読売が野球やったら日本のプロ野球が変わるのか変わらないのかっていろいろ考えることはたくさんあるね。外苑にもできますしね。そうそう、外苑にもできるし、明治神宮球場のビル風ビュービュー吹いてる中でやるんですよ、あそこは。それも面白いかな、要するにその考えることもたくさんあるっていうのが一番最初の、学ぶこともたくさんある。知ることも疑問に持つこともたくさんある。ということとシンクロしていることに気づいた方がいいんですね。それで今僕はいろいろ喋った中に、ベートーベンのことも喋ったし、夏目漱石のことも喋ったんだけど、そういうことがサブ能力ですね。だからもう、野球が好きだとか、ボクシングが好きだとか、ラグビーが好きだとか、サッカー好きだとかいう人も別にそれだけじゃなくって、他のこと、いろんなことを学んだ方がいい。サブ能力を身につけた方がいい。っていうのが、そういう意味です。この8つの作業以外には私は今ないと思うんで、これだけのことで自分が一体どれをやってるのかっていうのは分かってやるのがスポーツライターの仕事でしょうと思っております。というようなことで、今後はこの1から8やつまでのことを一つ一つ細かく喋っていくこともあると思うんで、この玉木のスポーツジャーナリズムを見ている人は、なんて言いますか、スポーツライターにならなくってもね、結構面白いことだから、ぜひとも見てみてください。なってもらうとちょっと困るんですけどね、皆さんに。スポーツライターになりたいと思わないといけなくても、例えば、学校の先生になりたいと思う人にも、今の言葉全部当てはまりますから。いや、スポーツに関わる人は、学校の先生とは、どんなことなのか。で、それに対する疑問を持って、で、学校の先生のやってるのを観察して、で、学校の先生はどうしてるのか見てとかっていうのね、お医者さんでも、看護師でも、あるいは、株屋さんでも、あるいはサラリーマンでも、いろいろ当てはめることができると思うんで、勉強していきましょう。ということで、これ今後もまた、玉木正幸のスポーツライター入門講座というものを続けていきたいと思います。ということで、第1回はこんなとこかな。わかりました。じゃあ、玉木のスポーツライター入門講座。次はエピソード2です。その2、スポーツの世界は疑問だらけ。まずそのことに気づこうです。それでは皆さん、次のエピソードでお会いしましょう。さようなら。